神谷さんが二十歳の誕生日を迎えた日じゃった。ある男がこの村に現れたのじゃ。ある男、男の名はユダ。ユダ、ユダだと。ユダはどこからか間宮さんの噂を聞きつけ、間宮さんを我が物にせんとこの村に。まさかやつが間宮に戦いを宿命づけた男だというのか。両親を目の前で殺され、間宮さんは連れ去られてしまったのじゃ。じゃが傷だらけになりながら自力でユダの元から逃げ出してきた間宮さんは、その日から女であることを捨てなすったのじゃ。間宮、レイ、大丈夫だ。俺には死ぬ前にやるべきことができた。ユダは俺が倒す。やはりユダを倒す気か。俺は奴を知っている。同じナントの男として。何？お前の友シンと俺の他にあと4人ナント政権を極めた男たちがいる。人はそれをナント六政権と呼んだ。ユダ、奴もその一人。ユダが？俺は死んでゆく身、マミヤの愛など求めぬ。ただ俺はマミヤのために死に、あの女の心の中で生きていたいのだ。レイ、ならば行こう。ユダの元へ。ユダ、俺の最後を飾るにふさわしい男。ユダも小心者だぜ。たった二人の男が来るというだけで部屋の警護とはな。ここがユダの部屋か。だってめえはユダに会わせてもらうぞ。けっ、この野郎どっから入ってきやがった。どうした侵入者か。どうやらここらしいな。ふん、間に合った。一日あればケリはつく。お待ちしておりました。
私はユダ様の副官、ダガール。おめでたい方たちだ。まんまと罠にはまりましたな。ご覧の通り、ここにユダ様はおられません。あの方は無益な戦いは好みませんでな。知っておりますぞ。あなたの命はあと一日とか。しまった。ユダはなんと六姓のうち妖精を持つ男。妖精の股の名は裏切りの星。裏切りの星。あと一日。もはやこれまでか。最後の心の支えもなくなってしまいましたな。普通にのたうち回って死んでゆくがいい。自分の愚かさを悔やみながらな。おい、この私とやろうというのですか。知っておりますぞ。あなたの左腕は剣王との戦いで破壊されていることも。貴様ごとき、この左腕で十分だ。これはおかしい。私はそういう冗談を許せないたちでね。一度思い知らせてあげましょう。そんなバカな。飛行慶中からカフトツをついた。貴様もレイと同じ苦しみを味わってみろ。助けてほしくばユダの居場所を言え。ブルータウンだ。行ったぞ。助けてくれ。お前も自分の愚かさを噛みしめる必要があるな。そんな。あんまりだ。レイ、聞こえる。ユダの嘲笑う声が。
いてぇ。ユダ様、なぜここに。お前が口を割ることは分かっていた。お前に本当のことを教えてゆくほど俺は愚かではない。なあ、己のために俺はこの靴を殺してやる。愚か者が、お前の腕で俺に勝てると思っているのか。俺が使うのはなんと六星剣のうちの一つ、なんと降格剣。そのあまりに速い剣ゆえ、衝撃は背中に突き抜けるのだ。うわぁ、おらぁ。レイ、そうか、俺は気を失って。マミヤはお前の苦しむ姿を見ておれんのだろう。俺はこのまま死んでいくのか。いや、まだ方法はある。トキ、まさかあの方法を。ある飛行をつくことで少しだけ命を伸ばすことができるが。それではしかし、その飛行をつけば体の痛みは数倍になる。その苦痛によりこの場で発狂して死んでしまうかもしれんのだ。だが今すぐこの苦痛から逃れる方法もある。間宮さんから託された薬、死だ。選ぶがいい。強制はできない。お前自身の決めることだ。俺がどちらを選ぶかお前たちには分かっているはずだ。レイ、頼む。トキ、分かった。ラオウがついた飛行、心血臭に対応する飛行は一つ。心霊大。ユダ、レイか。あまりの苦痛に白髪と化したか。レイ、マミヤを放せ。そして俺と勝負しろ。貴様はこの女への思いだけで生きているに過ぎん。だがその思いも無駄に終わろうとはな。何？いいか、よく聞け。この女はすでに視聴性を見ているのだ。何？マミヤが？疑うのならマミヤに聞いてみるがいい。マミヤが？どうだ、己の思いが空回りに終わった味は。マミヤ、どこまでも悲しき女よ。ならばお前のためだけに死ぬ男が一人ぐらいいてもいい。
そうか。ならば今日こそ決着をつけてやる。俺は貴様を血祭りにあげる日を待っていた。俺は妖精のユダ。何の規約もなしにここに来ると思っているのか。何？何をしたユダ。この村の豊富な水を利用してやったのよ。貴様、ダムを。なんと水長剣の奥義は、その華麗な足の動きにある。この水では、自由に動くことはできまい。レイ、ダムのことは俺に任せろ。お前はユダを。剣、すまん。今貴様は羽をもがれた水鳥。この俺の手で哀れに醜く死ぬのだ。ユダ、妖精は二度と輝かぬ。欲しい。お前の血が、お前の血で化粧がしたい。ユダ、血化粧は自分の血でするがいい。美しいと認めてしまった者の前で
力になる。だから俺は間宮にも何もできなかった。レイ、俺がただ一人この世で認めた男、せめてその胸の中で女として生きろ。女の幸せを求めるのだ。さらばだ。レイ！来るな。来てはならぬ。お前にだけは俺の砕けてゆく無様な死に方を見せたくない。燃え盛る小屋を見つめるケンシロウ、その胸の奥にも